わあ、なんかおかしい、あ、ショールームおかしくなりがち。戻ってきた、戻った、みんなの方も、え、ループ？ループしてる。あ、戻ってた？よかった。なんかループしてんのかと思って接続し直した。ただいまー。よく異次元に突入すんだよね。ループして永遠に名前呼ばれた。そら、え、そこ？どっちのコメントの時だろう。ただいま。あ、おもちくん休憩になった。お疲れ。休憩になったのにすぐなんかぐるぐるしてたみたいでごめんね。そら豆さん覚えた。そら豆みんなに覚えられちゃったね。すごい名前呼ばれたみたい。めちゃくちゃ半目で我慢かってた、固まってたはず。せめて開いてる時に止まってなやつ。うん、マジンガー。そろそろ配信終わるか。1時45分いつから配信したっけ。1時間配信したか。ちょうど1時間だ。ちょうど1時間配信した。この前ありがとうね。ありがとう、こちらこそ。直接お会いできて光栄です。あなたが空豆ねって思った。太郎ちゃん、太郎ちゃんね、ひと夏の恋もそろそろ感じたい時期だから大人のお姉さんさちゃんも、あ、恋リップ、確かに恋リップごめん最近つけてなくて。え、でも今の金髪ショートさちゃんに合うかな、合うかな、合うといいけど。恋、そうじゃん、あれからもう1年もう経てた。大人のお姉さんさちゃんがいいのか。分かった、呼んでくる。それもね、ここで謎に覚えられたね。おめでとうございます。北海道にお住まいの空アットマーク空豆さん、青い推しです。よろしくお願いします。日常生活に影響しないと。あれ、ミストフェスで徒歩22キロ移動は医者にやりすぎて怒られた。そんな歩いたんか。恐るべしミストフェス。まあもう2時前なんだ。早いね、時間は有限だね。そらもうようやく配信だけの人じゃなくなった。いろんな人に挨拶しまくってたから。おはようございます、おはようございます、おはようございます。挨拶運動。焼きもち、笹さんのチェキ手形15枚以上あるのを確認したので戻しました。え、そんなにあった。戻しました。どこに。太郎ちゃん、今の金髪ならオレンジ系とかシール強めの濃い。確かに笹川さん家部だしね、朱色。でも最近リップが似合わなくてどうしようとなってる。リップ、あ、急にひななたが反応したぞ。夏だ、ひと夏の恋の時期だ。濃いリップに反応しがち。濃い笹川と
佐川恋ってなんだ急に恋について考え始める。みんな恋してるのかな。みんな恋してんの。そら豆めっちゃ紹介すんじゃん。これでもうみんなに覚えてもらえたね。笹川ルームのリスナーさんに。北海道いいな、行きたいな。まあさっちゃん相手、うん、俺も相手ほら真央に相手ぞ相手。でもなんか6月忙しい忙しいなんでしょ。相手いてててててて。7月末もさっちゃんに野菜に行く。おいで。笹川さんいつでもみんなのこと大歓迎だよ。ほら両手を広げて待っている。パーン。さっちゃんね、イエベかもだけどね、セカンドブルペナッツ。セカンド何、セカンドカラーがあるの。ブルペナッツかけ、ブルベナツなりたい。夏、ちょっと調べよう。でもゆうべ春なのか秋なのかちょっと未だによく分かってない。気持ち皆さん手に入るように、あ、市場に戻しました。バンザイジャパンの方に。かみんなこれ手に入るかな。ゆき東京都生まれ、東京都在住で港リマオタクリモマニアのゆき紹介タイムになった自ら紹介してくれてありがとうございます。写真もカメラで写真を撮ったりもしています。ゆきです。ひらがなのゆきくんとかも何人かおりますが、こちらはローマ字のゆきさんです。鈴木氏、恋？恋、恋って何ですか？恋って何だろう？みんな何だと思う？大ちゃん、ブルペン夏じゃない、冬か。冬？佐賀なんかこってこってに超イエベ、超イエベ、超完全イエベかと思った。ブルペンになりたい人生だった。服部さんと北海道行きたいって話してた。北海道行きたい。マルセイバターサンド、ルタオ食べたい。恋、恋、その恋、恋なんてもう10年以上してないわね。10年前はしてたんだ。それよりもお仕事、お仕事と恋はまた別なのか。ささがに恋カモンの方、恋ささちゃんにガチ恋しているでいいですか。なんで聞くねん、自分の心に聞いてみ。タクこんばんは、こんばん。ファーストイエベ秋のセカンドブルーベ冬ポスター、なんなんプロなん、プロなんか。カラーリストか、青み系とか真っ白に、あのブルベ冬セカンド、ファーストとセカンドがあるんか。イエベ秋のブルベ冬ね、わかった。青み系とか真っ白に、そっか、緑とかも合うかな。でも本当は水色青が一番好きだからさ、服とかも青系、寒色系選びたい。でもなんか髪色とかもシルバー的なのにもしたかったけど、でもきっと合うのはこっちの方の色なんやろなと思ってこっちにした今回は。
たち錦鯉お笑いコンビこんにちはじゃないです。違う、こい違い。たかしバターサンド、ねえマルセイバターサンド大好き。もう世の中には数多くのレーズンサンドがあるけど、やっぱマルセイバターサンドなんですよ。やっぱり。あ、でも新潟の企業のブルボンさんのガトレーズンも大好き。とても。そら豆北海道遠征ねえ、前はさちょこちょこ北海道遠征あったんだけどさ、何回か行ったことある。そうだよ、そら豆が知ってくれてからね最近ないね。まあ恋なんだっけこの曲、出てこないメロディーが、高橋、私だって人並みに彼女いた時代も、みんなの恋バナ、でも恋バナ、みんなの恋バナしたいところだけど、もう2時前なので笹川さんは寝たいと思います。また恋バナは今度みんなでしましょう。北海道土産なあ、北海道の美味しい美味しいもの。たかし今彼女いたらオタクしづらいから。あ、そうなん、そうなんだよね。結局ね、私とこの子どっちが大事なのよって言う人もいるかもしれないからね。タラちゃん自分が好きな色が一番に、そうなんよ、なんだかんだね、なんか似合ってないって言われても絶対好きな色を着たりつけたりすると思う。そうなんだよ、今何べとか骨格、ナチュラル、ウェーブ、ストレートとかめっちゃ言うけど、まあでも似合ってるのが、似合ってるやつが一番魅力的に見えるのかもしれんけど、まあ最終的にはね自分の気持ち高めるために自分の好きな感じの着たりつけたりしてこうぜ、いや、っていう気持ち。うわー落ちる。まあ青似合わなすぎてブルベじゃないことさせた。でも着ようぜ、着てこうぜ、決まってこうぜ、イエイエイエイ。それは北海道来てた頃に、でも数年前だね、本当にコロナ禍より全然前行ってたの。ゆでおつささでした。寝どこ着、朝顔も寝床つきたい、おやすみ。恋バナヘビーすぎて朝までかかる。うわお、そんなに。笹川さんの恋バナなんて30秒で終わっちゃうね。ひなおつん、まあ恋バナしようね。意欲的だった。恋バナにおやすみ。患者に笹気張ってこうぜ、いやいやいや、張り切ってこうぜ、ほらブンブン。ちゃちゃかわいいしかっこいいしこい。ちょんくん、いっぱい話してくれてありがとう。おやすみおやすみおやすみ。しんごちゃんもお疲れ様でした。良い夢を。明日的な今日はトークポート、テレビ電話特典会あります。みんな電話してね。笹川さんは今日は、今回は22時半からちょっと予定あるため22時30分から参加するので、皆さん電話してください。あ、ビコありがとう、お疲れ。まあ、おつささたく、おやすみなさい。そらもお疲れ様。